晴れ渡る空の下行われる大井レース場ダート2000バルゴ杯。9人の馬娘たちが挑みます。人気と実力を兼ね備えた2冠馬娘7番オグリキャップ、今日は3番人気です。2番人気を紹介しましょう。ここまで無敗グランプリ馬娘8番エルコンドルパサー。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘。ここまで無敗グランプリ馬娘サイレンス鈴鹿1番人気です。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。ゲートイン完了。出走の準備が整いました。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はスマートファルコン、3番手に6番エルコンドルパサー、それを見るように1番オグリキャップ、そしてその後ろから行くのはテイエムオペラ王、さらにコパノリッキー、1馬審査アグネスデジタル。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。続いてスマートファルコン、3番手には6番エルコンドルパサー、あとは1番オグリキャップ、そしてその後方にはテイエムオペラ王。向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身、順位を振り返っていきます。先頭は変わらずサイレンス鈴鹿、続きましたスマートファルコン、6番エルコンドルパサー、3番手、その後3、4馬身開いて1番オグリキャップアグネスデジタル、5番手、さらに7番オグリキャップ内を回って8番エルコンドルパサー、1馬身離れてコパノリッキー、そのうち並んでテイエムオペラ王。意気揚々と先頭を行きます。サイレンス鈴鹿、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。地方レース場トップクラスの長さを誇る大井の直線に差し掛かります。食い下がるアグネスデジタル、残り200、サイレンス鈴鹿、このまま最後まで行ってしまうのか。3番手争いは8番エルコンドルパサー、6番エルコンドルパサー、サイレンス鈴鹿、今ゴールイン。勝ったのはサイレンス鈴鹿。ライバルに打ち勝ち見事大きな1勝を手にしました。2着はアグネスデジタル。